皆さんこんにちは、滝沢克成でございます。プチ音楽理論講座始まるよ、イエーイ。ということで、今回からですね、まあちょっと軽い音楽理論講座の動画シリーズをね、スタートしてみようかななんて思ったりとかしております。音楽理論とかコード理論とかスケール理論とか、まあそういう理論という単語を聞くと、まあ結構の方がですね、うわ難しそうとか、うわ大変そうとか、あ私頭悪いから分かんないよとかっていう感じでこう苦手意識を持ってしまう方、まあ結構ねやっぱ多いかななんて思うんですけれども、まあ普通にこうギターを弾いて楽しむとか、ピアノ弾いて楽しむとか、まあその単純にその専門的なことをするんじゃなくて、その普段の練習とかね、普段の演奏とかを、まあ楽しむための理論って考えると、まあそんなにね、言うほどむちゃむちゃ難しいことっていうのはそんなに出てこなかったりとかするわけなんですよ。なのでこの動画の中でですね、僕は結構この緩くこうバババッと喋ったりとかするので、まあ動画を眺めながらですね、ほうほうなるほどなるほどみたいな感じで、あ、納得みたいな感じになったりとかすると、まあ普段ね、まあこのギターをジャガーンと弾いてたけれども、ピアノをね、パーンと弾いてたけども、こういう理由でこういう音遣いになってたのか、あ、だからこの音こうなってたのかみたいな感じで、なんかそういうこうね、ふと、なんかある瞬間にこうね、ストーンって自分の中にこの理論みたいなのが落ちてきて、なんかより一層この音楽が楽しくなったりとか、まあリズムに関してこの造形が深かったりとか、する感じなんでございますよ。なんでね、どんな楽器であれ、もうギターであれ、ピアノであれ、サックスであれ、もうどんな楽器でも大丈夫です。で、初心者の方でも大丈夫ですし、まあ音楽未経験というか、本当に経験が浅い方でも全然大丈夫でございます。皆様のですね、ペースに合わせて、まあお時間とかね、その都合とかに合わせて、まあのほほんとご覧いただけたら嬉しいなと思う次第でございます。一応まあメモとかね、ノートとか取りながらの視聴を推奨はしますけども、まあ別に何でもいいです。もう通勤通学のね、お供にこのほほんと見たりとか、まあ寝落ちしながらね見たりとか、まあ逆にね、そのなんかノートとか新しく買ったりとか、なんか色ペンとか用意したりとかしてやっても全然いいかと思うんですけど、まあそんな感じでございます。そんな難しい話は出てこないんで、まあ本当ね、ぬるぬるっとやっていただけたら嬉しいななんて感じの、そんな感じの動画でございます。よろしくお願いいたします。頑張るぜ。いやー、私がもうこういう理論的な話をするときは、大体もうそのステップが決まっておりまして、まず今回この動画の中ではインターバルの話をします。インターバルとは何やねんと。インターバルで、その次の動画ではスケールの話をします。スケール。まあ、音階ですね。音階。音階って何やねんと。で、三つ目としてはコードです。日本語で言うとすると和音。あ、書き順。で、四つ目に関しては、トライアド。なんかね、三和音のね、その音遣いのことなんですけども、三和音。で、五つ目に関しては、テンションですね。で、6。この辺でダイアトニックの話をすると。まあ、こんな感じの流れでいこうかなと思っております。まあ、今回はそのインターバルの話。まあ、次回はそのスケール、コード、トライアド、テンション、ダイアトニック。まあ、こんな感じでいこうかなと思ってるんですけども。今この1本目の動画じゃないですか。この動画を撮り終わったら、一旦皆様のコメントを見てから次の動画を撮ろうと思ってるんですよ。なんで皆様の方でもしその分かんないこととか、この辺もちょっとこの詳しく説明してくれよとか、なんかこういうこと聞きてなとかってあったらですね、どんどんその補足の動画を突っ込もうと思っております。なので、特にコメントがなかったら、まあ僕の予定通りバババンと行くんですけれども、まあもし皆さんの方でですね、まあインターバルに関して、もうちょっとこういうことをね、突っ込んでほしいなとか、そういうことがありましたらですね、どんどん補足の動画を作っていこうと思っておりますので、何か疑問点とかありましたら、もうバシバシと。このね、コメントの方に残していただくと、嬉しいなと思います。もう別に皆様と一緒に作るコード理論講座ってわけではございませんけれどもね、皆様のご意見を頂戴しながらですね、なんかこの分かりやすく楽しく、ためになるようなコンテンツを作っていきたいなと思っておりますので、皆様の方からもぜひご協力を、よろしくお願いします。はい。ではでは、第1回目、今回はインターバルの話をさせていただきます。インターバル。インターバルというのはですね、日本語で言うと、簡単に言うと距離のことです。距離。まあ、この A 地点がありました、B 地点がありました。さあ、この距離はいかほどでしょうって、本当そんだけの話でございます。で、音楽に関しては、そのインターバル、距離のことを度数って言ったりするんですけども、度数。まあ、聞いたことありますよね。書き順気にしててください。度数。あれ、ド度数。まあ、その数字で表すわけでございます。度数。こうか。これね、簡単バージョンの数え方と、正確バージョン、まあ、難しいバージョンの数え方があります。まず簡単バージョンからいきたいんですけど、これむちゃくちゃ簡単です。むちゃくちゃ簡単。音名ってありますよね。ドレミファソラシドみたいな感じで。
で、このドリミファソラシドっていうこの音階がありました。では、このドの音を A 地点として、じゃあその次、ミが、これが B 地点でした。さあ、このドとミは何度離れてますかっていうのが、まあその問題としてあるわけでございます。これね、本当にね、もう数えればいいんです。ド、レ、ミ、3つじゃないですか。なんでこれ答えとしてはね、3度です。じゃあその次、じゃあその音、これです。B 地点はここです。A 地点と B 地点、何度離れてますかっていう問題になると、ド、レ、ミ、ファ、ソ、5度なわけでございます。じゃあもうちょっと行きましょうか。じゃあここ、下のドと上のド、A 地点と B 地点、いくつ離れてるでしょうか。数えてみましょうか。ドレミファソラシド8度ということで、今ねそのドからドまでしか書いてないけれども、これはねその何度離れてようが11度だろうが13度だろうが、もう本当にずっとこう数えていけばもうそれで OK っていうのが、それ簡単バージョンの数え方でございます。でもちろん今その A 地点はドに固定してますけれども、A 地点が動くこともあります。例えばミの音が A 地点です。じゃあその次ラの音が B 地点です。さあ何度でしょう。簡単ですね。ミファ、ソ、ラ、4度です。4度。こんな感じの数え方でございます。もうちょっと簡単バージョンいってみましょう。今この音名で、日本語というかそのカタカナで書きましたけども、五線譜でちょっと書いてみましょうか。五線譜。五線譜なんて読んだことないよっていうカバオ君の方もですね、ちょっとこれはいい感じに覚えてくださいませ。ここのお団子がこれがドです。で、ここから、そのね、お団子に刺さってる、刺さってない、刺さってる、刺さってない、刺さってる、刺さってない、ちょっと足んないけど、刺さってる、刺さってないみたいな感じで、音階が上がっていきます。刺さってる、刺さってない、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 おぎゃー、セーフ、おぎゃー、セーフ、おぎゃー、セーフ、おぎゃー、セーフって感じですね。おぎゃー、串に刺さってしまった、おぎゃー、どの運命はいかに、おぎゃー、ドレミファソラシドという感じです。では、問題です。このドが A 地点でした。で、その次、じゃあこのファの音、ここですね。言っちゃったけど。このファの音が B 地点でした。さあ、何度でしょう。まあ、簡単ですね。4度でございます。同じように、じゃあ A 地点がここになりました。ここです。じゃあこの A 地点と B 地点、何度でしょう。簡単ですね。1、2、3度です。こんだけの話なんです。で、この簡単バージョンの数え方は本当にすごい簡単なんですけれども、これだとね、ちょっとね、難しいところが出てくるんですね。どういうことか。この簡単バージョンの数え方というか、その、まあ、インターバル全体的にそうなんですけども、こういう問題が出てきたとします。例えば、これ。これ。A 地点と B 地点。両方ともドですと。この場合って何度になると思いますか？何度。まあ、距離がね、ないから0かなっていうふうに思ってしまうかもしれないんですけども、この場合ね、1なんですよ。1度。1度なんです。なんか僕、この1度の説明をするとき、前はね、その、まだこの音楽理論が発明された頃って、そのインドで発明された0っていう概念がなかったから、その0がないんですよなんて話をしたんですけども、だから今ちょっとそれは考え方が少し変わってね、そのものをその含めるか含めないかの話なわけでございますよ。ちょっと話は違うけどもさ、皆様がそのね、朝起きて、そのね、上司とか、そのね、学校の先生からその宿題出されましたと、今日お前はこれをやりなさいっていう感じで、この課題をこのバーンともらうわけでございますよ。で、その課題をね、朝からこのわーってしこたま頑張ってさ、その夕方までに終わらして、はい、できましたってこう提出をしたとするじゃないですか。では、その課題、その宿題が、かかった日数って何日ですかってなると、0日じゃないですよね。やった当日、やり始めた当日とやり終えた日がその当日であっても、その0日って言い方しないじゃないですか。いや、この資料作るのに1日かかったわとか、この宿題やるのに1日かかったわっていう言い方をするじゃないですか。そういうことなんですよね。その当日というか、そのものをその含めるか含めないかっていうね、考え方なだけであって。まあ、これなんかその数学とかでなんかね、そういう用語がありそうな感じはしますけどもね。そのものの数字を含めるか含めないかみたいな。ちょっとその単語は分かりませんけども、まあ、ちょっと詳しい方いらっしゃったら、チャットとかコメントで教えていただけたら嬉しいなというところでございます。まあ、こんな感じのね、同じ音があった場合は1だっていうことが、ま、その大きな特徴でございます。ではでは、ここから、そのさっき言ったその困ったことが発生してしまうのはどういう時か。例えば、A 地点と B 地点。これはね、3度ですね。ドレミなんで3度です。では、この3度って、まあ、ギターで弾いてみると、これと、ドミーなんですけど、ミドミドミーなんですけど、
これがフラットっていう名前がつきました。そうするとこのドミーの音がミーって下がるんですよ。だからこの音とこの音の距離は実際はちょっとこの変わっちゃってるんですよね。でもこの簡単バージョンの数え方だとこのねフラットがついたものを正確に言い表せないんで、さっきやったねそのフラットがついてないこの、ね、ナチュラルという言い方するんですけども、ナチュラルミとフラットミの度数を同じ3度って言い方しなきゃいけないわけなんですよ。同じなんか音が違うのに、もうインターバルというかその距離が違うのに同じ3になってしまう。これはねもう大きな問題なわけでございます。そこで登場するのがさっき言ってたその、ね、難しいバージョンの数え方というところです。簡単バージョンの数え方だと表せない音程が出てきてしまうというのが、まあ、大きな特徴なわけでございます。ではではその次、難しいバージョンの数え方を言っていきましょう。ここが今回の、本番でございます。もうこれがね今日覚えたいことの全てです。よかったらメモとか取ってくださいませ。ファーストって言い方します。1、ファースト、マイナーセカンド、メジャーセカンド、マイナーサード、メジャーサード、フォース、フラットフィフス、フィフス、マイナーシックス、メジャーシックスで、マイナーセブンス、メジャーセブンス。ちょっともう一回書きます。ファースト、マイナーセカンド、メジャーセカンド、マイナーサード、メジャーサード、フォース、フラットフィフス、フィフス、マイナーシックス、メジャーシックス、マイナーセブンス、メジャーセブンスと、これがもう今日覚えたい内容でございます。これです。このインターバルの話に限らずその音楽理論の話をするときって必ずなんですけども、小文字の M はこれマイナーと読みます。マイナーで、大文字の M はメジャーと読みます。これはもうね全国共通でございます。ちょっと覚えておいてくださいませ。小文字の M と大文字の M、 これ明確に意味が違うので、書き間違えないように読み間違えないように気をつけてくださいませ。ではではこの距離見ててみましょうか。さっき簡単バージョンの方だとね、普通にこの数字がね、1,2,3,4,5,6,7 って続いていくだけだったんですけども、まあね、もうマイナーとかメジャーとかフラットとかいろいろ出てきました。ここがちょっとややこしいところなんですけども、まあ、整理して考えれば別に大したことないんですよね。まず、法則として、気づいていただきたい法則として、2,3,6,7 に関して、2,3,6,7 に関して、はマイナーメジャーという名前がつきます。で、必ず順番としては最初からマイナーメジャー、マイナーメジャー、マイナーメジャー、マイナーメジャーっていう言い方をしていきます。その基準の音から遠くなれば、メジャー、基準の音からそのね、マイナーメジャー、マイナーメジャーという感じで、必ずそのマイナーがあってメジャーがあってマイナーがあってメジャーがあってっていう感じになってきます。これがひっくり返ることは絶対にないので、マイナーが近い、メジャーが遠いっていう感覚で、見てくださいませ。2,3,6,7に関してはマイナーメジャーがつく。そしてマイナーがあったら奥にメジャー上がる。この二つです。で、さらに、ここのとこですね。もうちょっと言うと、1、4、5に関してはそのマイナーとかメジャーがつかない。プラス、この4と5の間には、ちょっとこのおまけのフレーズがいると。これシャープフォースって言い方もできるんですけども、ちょっとこれだとややこしくなるので、今回の動画ではとりあえずフラットフィフス。で統一します。フラットフィフス、別にシャープフォースは間違いじゃないですけど、ややこしいんでフラットフィフスに統一します。4と5の間にはフラットフィフスが存在する。で、1、4、5に関してはそのまま、書くという感じでございます。これちゃんとすごい理由があるんですけども、その調和音程とか不協和音程とか、絶対完全調和音程とか、なんかそういうのがいろいろ、絶対調和音程かなとか、完全調和音程とかあるんですけども、それちょっとややこしくなるので、ちょっとまた今度の機会にします。そこは雑学の話になってくるので、とりあえずまあ覚えていただきたいのは、2,3,6,7に関してはマイナーメジャーがつく、そしてマイナーがあってメジャーがある、そして1,4,5に関してはそのままの数字、4と5の間にはフラットフィフスというものが存在する、これでございます。これが今回覚えたい、物差しの話です。で、ここでさあ、どうやってこの物差しを使っていくのかと申しますと、これね、ギターだとねすごくわかりやすいんだ。例えばその5弦の3フレットが A 地点です。
じゃあその次 B 地点として5弦の5フレットがあったとします。 A 地点と B 地点って、ちょっと見てみてくださいませ。ギター弾かない方でもね、見てみてくださいませ。別に難しくないから、この A 地点があります。でこの A 地点から B 地点まで 1,2,3 ブロックあるじゃないですか。ギターの場合そのフレットって言い方するんですけども 1,2,3 フレットあるじゃないですか。だからこの、ね、3つ分、確保すれば OK なんです。どういうことかというと、ここですね、ここが A 地点であって 1,2,3 ここが B 地点であるということでございます。これと、つまりこの音は A 地点に対して B 地点はメジャーセカンドってわけなんですよね。メジャーセカンドで、同じようにじゃあここからここだとしましょう。てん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 、3から7フレット数えてみましょうか。 1,2,3,4,5 個ございます。 1,2,3,4,5 個メジャーサードっていう言い方ができるわけですね。でさっきそのフラットがついたこっち側、このデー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 、これに関してもさっき簡単バージョンだと同じ3だったんですけども、この正確に、言い当てるバージョンだとマイナーサードっていう言い方をすることによって正確にこのインターバルを、言い当てることができるんです。こんな感じで、1からスタートしてマイナーメジャーマイナーメジャー4フラットフィフス5マイナーメジャーマイナーメジャーといってこっち側に行くと、ちょうど一周してドがあるという感じでございます。鍵盤の方は、このドがあって、まあ、半音ずつこの上がっていけば OK という感じでございます。どうでしょう、こんな感じの考え方。まあちょっとこのね並びが少し慣れないというか、まあ見たことがないからね、ちょっとこうあーって感じはするかもしれないですけども、まあこれはまあ別にそんな難しくないですよ、本当に。全然簡単、全然簡単。本当もうね、数学とかそういうの学校の授業に比べたら全然楽勝だと思います。多分皆さんはもっと難しい問題とか解いてきてるんじゃないですかね、本当ね。ちょっとギターの方、鍵盤は全く弾かない方にとってはですね、ちょっと苦手意識が出てくるところかもしれないんですけども、ちょっと鍵盤の話をしてみましょうか。鍵盤の話、なんか磁石買ってくれよかったな。なんかこのパコっておくなんか磁石欲しいですね。今磁石欲しいな。ダイソー行ってこよう、後でダイソー。いやでもダイソーよりも私セリア派なんですよね。セリアってめっちゃいいよね、セリア。あ、で、ワッツって知ってます？ワッツ、僕のお店があるその歌いそカフェのね、相模原駅の中に入ってるその100円ショップなんですけど、ワッツって知ってるかな皆さん。ワッツってあれ全国展開してるのかな。なんかね、こう言ったらすげえあれですけども、なんかダイソー、あ、でもダイソーも最近おしゃれなんだよな。なんかセリアってすごいおしゃれじゃないですか。でなんかね、そのワッツってとこがですね、僕の中でめちゃめちゃおしゃれなんですよね。でも最近ダイソーもおしゃれなんだよな。橋本駅っていうのがあるんですけど、その橋本駅のイオンにですね、その昔そのまあ5階4階かな4階にそのねダイソーがあったんですよ。でそのダイソーがこの間そのね、買い物行ったらそのダイソーなくなってて、ダイソー閉店とかそんなことあるのか、マジかと思って、もうしょうがないわと思ってなんかこの書いたんですけども、でその後気づいたらですね、ダイソーその4階からね撤退したんじゃなくてね、5階のフロアにねボボーンってすげえ拡大してダイソーがねバーンってできたんですよね。でそのね、橋本駅のそのイオンの5階のダイソーがね、まあ、めちゃくちゃこのおしゃれなんですよ。いや、こうダイソーってこんなちょっとみたいなぐらいな感じで、やっぱその100円ショップといえども、やっぱ皆様の企業努力やっぱしてるんですね。なんかそのダイソーって昔さ、なんかその安かろう悪かろうみたいな感じのイメージがあったじゃないですか。でもすごい最近ね、本当おしゃれで見た目も良くてみたいな感じで、なんかそういう商品開発を頑張ってるんでしょうね。だから最近もすごいダイソーも半端ないんだけども、個人的にワッツがすごく好きっていう話でございました。ワッツ、ワッツで磁石買ってきます。磁石から、はい、こんな感じの鍵盤があります。で鍵盤の鍵盤触ったことない方もぜひ覚えておいてくださいませ。黒鍵が2個3個2個3個2個3個って必ず並んでるんですよ。2323みたいな感じで、この2個ある中の左側、ここがドです。覚えておいてくださいませ。では問題です。ここが A 地点です。ここが B 地点です。さあ何度でしょう。数えてみましょう。 A 地点から 1,2,3,4,5,6 です。6なのでこれは 1,2,3,4,5,6 4度です。フォースでございます。4度でございます。じゃあこの B 地点がちょっとずれてここになりました。さあ何度でしょう。1,2,3,4,5,6
7、8、9、10、10個。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。本当に本当にとかで。1、2、3、4、5、6、7、8、9、10。合ってます。メジャーシックスでございます。こんな感じの考え方でございます。いかがでございましょうか。あとはね、その A 地点がどこに行こうと B 地点がどこに行こうと、まあこれ通りにその数えていけば OK という感じでございます。ちょっと厳密に言うと、そのオクターブ上、この8度から上に関してはですね、またこの9度とか13度に関してはちょっと数え方が違ったりとかするんだけども、それはね、後々のそのテンションの、時にお話をしたいなと思っております。とりあえず今日覚えていただきたいのは、この1から7まで、このメジャーセブンスまでのこの定規、この物差しを正確に書ける、読み取れるっていうこと。で、問題が出てきました。A 地点と B 地点があります。何度ですかっていう問題が出てきたときに、まあその簡単バージョンの数え方と難しいバージョンの数え方ができるよという、そんなところを目指していただけたらすごく嬉しいなという話でございます。以上です。ちょっとこれはね、またおまけ話です。おまけ話。さっき言ってた、この簡単バージョンの弊害のちょっとこの延長線の話をしてみましょう。カンターバージョンの弊害のデメリットの延長線の話。五線譜がまたあります。ベベンベベンベンベン、五線譜は五本の線があるんだぜ。トーン記号、トーン記号。フラットレとシャープレがあります。レってここです。レのここです。いやー、それ高画質っていいですね。もうバシバシ見えてますよね、これね。昔10年前とかだと、全然こういう細かい文字を書くと、これ見えてるかなってすごいこの不安に思ってたんですけどね。もう今その 4K ですからね、このバシバシ見えてますよね。もう私の毛穴も見えてんじゃねえかぐらいの勢いで高画質ですよね。すごい怖いよね、ほんとね。そうです。そうです。ん？そうです。レがあるじゃないですか。レ。ここがレです。で、このフラットレが A 地点、シャープレが B 地点だったとしましょう。では、これを、この鍵盤の方に当てはめていくとすると、フラットレっていうのはここなんですよ。これ。これ。これがそのフラットレの A 地点です。で、その次これが、シャープレの B 地点です。さっきの簡単バージョンの数え方だと、これって1度っていう言い方しなきゃいけないんですよ。同じ音なんで。けれども実際は違う音ですよね。数えてみましょう。A 地点から1、2、3、3つです。なんで、こう、でででっていう感じで、このインターバルに関してはメジャーセカンドっていう言い方ができるという、そんな感じの話でございます。いかがだったでしょうか。まあね、ちょっとこれはこんな数え方をすることはまずないんだけれども、まあそのね、簡単バージョンと難しいバージョンだと、こういう差が出てくるよと、こういう数え方ができて、こういうメリット、デメリットがあるよなんていう話でございました。いかがだったでしょうか。で、まあこういう話をするとですね、じゃあ、なんだろう、お前、その別にその簡単バージョンの、ね、数え方必要ねえじゃねえかっていうふうに思ったりするかもしれないんですけれども、そんなことはなくて、まあやっぱりこの書いたりとか、特にその喋ったりとかするときに、そのマイナーとかメジャーとかさ、フラットとかっていちいち言ってるのめんどくさいじゃないですか。だからその誰かとセッションするときにですね、ちょっとこの確認をするときに、例えば、そのね、1、マイナー、サード、メジャー、シックスとかって、言ってるときに、口頭で伝えるときにさ、あそこ1メジャーセ、1マイナーサードメジャーセカンドシックスだよとかって言っても、ちょっとこう、長ったらしいじゃないですか。それ136って言えば、ああ、136かっていうふうにこう伝わるじゃないですか。そんな感じで、この書いたりとか、その喋ったりとかするときに、その簡易的バージョンの方が、そのめちゃめちゃ手っ取り早いっていうパターンがそれたくさんあるんですよね。そういった意味でこんな簡単な数え方もするんですけれども、まあこれからね、スケールとか、コード理論とか、トライアドとか、そういったものに入っていくときには、必ずね、この正確なバージョンも、ちゃんと覚えてないとね、全然理解ができなくなってしまうので、まあ覚えていただけたら嬉しいなというところでございます。はい、以上でございます。いかがだったでしょうか。一番最初にもお伝えしました通り、もし、皆様の方で、この辺もちょっと説明してくれよとか、ちょっとこの辺適当すぎんじゃないのみたいな、そういうお声がありましたら、バシバシとコメントの方に残していただけますと幸いでございます。特に何もなければ、次回の時には、予定通りスケールの話を行こうと思っておりますので、よければ、バシバシコメント、していただけたら幸いでございます。よろしくお願いします。はい。では、そんな感じで、本日第1回目、お腹すいたな、プチ音楽理論講座第1回目終わりにさせていただこうと思います。インターバルの話でございました。昨日のお鍋の、残りの汁が残っているので、ちょっとご飯と卵と野菜を突っ込んで雑炊を作って、今からちょっと食べたいと思いますので、よろしくお願いいたします。はい、そんな感じで終わりにさせていただこうと思います。皆様、最後までご視聴ありがとうございました。さよなら、グッバイ。じゃあね。はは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 。